木こりツリーサービス代表の神谷恭二です。山本義正です。木と幹雄です。なんでどうやって上いだれ。樹木が大きくなりすぎて、お施主さんのお家に、木がかかってしまって落ち葉もすごいし、台風などで、折れて倒れてしまったら、家を潰してしまったりとかすごい損害をしてしまうんで、もうどうしても切ってほしいということでお仕事の依頼が来ました。僕は安城農林の林業科を卒業してまして、かといってでも全然林業に就く気は全くなかったですね。林業にすごく田舎臭い、全然かっこいいと思わないですね。その安城農林林業科を卒業した後にカナダにすぐ留学したんですよ。でそこで見た、向こうは木こりのことをランバージャックって言うんですけどがかっこよくて、全然僕が学んできた林業と全く違って、これだったらやりたいなっていうのをずっと思ってたんです。で家庭の事情もいろいろとあって実家で仕事をすることになってたんですけど、で諦めきれずにこの仕事に就きましたね。いやー、いろんな職業あると思うんですけど、かっこいい職業の中の一つだと思いますね。大好きですよ、この仕事。彼たちはグループを組んでこういう仕事をやってるね。僕らは山の中で一人でやってた仕事ですから、違う職種だったもん。同じ木を切るでも今度新しく入れてもらったから、入れてもらったっていうか相棒になった、仲間に。気が合わないとなかなかうまくいかないね、こういう仕事はね。じゃあ気が合ってるんですかね。どうですかね。彼はよう合ってますね。見てても息がぴったしですね。なんで僕ももともとは全然違う仕事をやってたんですけど、建設業にいたんですけど、その人工物を作ることよりもやっぱり自然で仕事がしたいなっていう気持ちが強くて、でやっぱり全く木こりは知らなかったですけど、でも自分はこうなぜか木こりになりたいっていう意志が芽生えて、で違う親方のところでやってたんですけど、今回素敵な仲間たちと仕事が今できてるんで、本当にかっこいい職業ナンバーワンになってほしい。ずっとこう続けてて、山の仕事を続けてて、すごくこう山に入って気づいたことがあるんですよ。でそれは木ってこうみんな人間が植えてるんで、こう行けば分かると思うんですけど、人をね待ってるんですよ。あと間伐した後に本当にね、光が入ってきて、ですぐにね鳥が入ってくるんですよ。で鳥の鳴き声とかを聞いて、で間伐しててこんな感じでね休憩してる時に耳を澄ましてみると、すごくね鳥の声と木の声じゃないけど自然と一体感を感じることができるんで、それがみんながもしもそれを感じることができたら、ものすごく山を大事にするんじゃないのかなって、思いますね。木がやっぱり呼んでるんですよ、人。いやでも本当にね呼んでると思う。俺もそう思う。結局全部が全部じゃないですけど、植林っていうことはやっぱり人間がこ
植えて木を育てるためにもちろん植えたけど、今よく聞かれる木材の低迷というか木材の価値が下がってほったらかしになってる山を見て、これはやっぱ人間がやっぱ責任を持ってやらないと結局はそのいい自然にならないっていうか、手をつけちゃった以上は責任を持たないといけないなと思って、やっぱり危ないし大変っていうみんなそういうイメージが多いのかもしれないですけど、すごいいい職業ではあるけれどやっぱなかなか担い手がいないって言われてて、でもやっぱりちょっとでも触れる場面があればきっと考え方も変わると思うので、もっと自分たちの住んでる国のなんていうんですかね、山なんだからもっといろんな人たちが関心を持つべきなのかなっていうのは思ってます。人会話すると楽しいなと思うんだよね。今彼たちが言った木が喜んでるっていう感覚を味わうととても楽しいと思います。日本ではなかなかこんなその林業に触れる場面がないとは思うんですけど、もっといろんな人たちに知ってもらって子どもたちがもっと山を愛せるようになってほしいなと思ってます。僕らは自然に興味あるけど自然は僕らに別に興味はないから、だからほっとけばどんどん飲み込んでいっちゃうのが自然。ほっとけば僕ら飲み込まれてるから、だからどっかで住み分けはしないといけない。僕らが多分その仕事だと思う。おせっさんと自然との住み分けをしてるのが僕たち。木を切るけど好きだけど、こんなにいっぱい切るけどね、でも愛してんだよね。でも殺してるっていう感じはない、いただいてるって感じかな。昔入り始めの時に70過ぎの人と一緒に、下狩りに行ったんですよ。で僕よりも早く上がってって、で一番上の頂上で熱いお茶を飲んでやっと来たかって言ったんですよ。でそんなおじいさんになりたいと思ったんですよね。飽きない、やればやるほどですね、まだまだこの先がある感じがして面白い。この辺が木の魅力なんですね。だってまだ知らないこといっぱいあるからね。もう計り知れないですよ。だから一日山に入ると 100% じゃ止まらなくなるんですね。120% 動いちゃう。だから夜すごい疲れる、気持ちよく疲れる。だからヘロヘロになっちゃう。だからそれが楽しみでまた山に入るんですよね。充実感があるもんね、一日終わったっていう。こういう切った木はとりあえずは紙の原料なり、薪ストーブの薪の燃料だったり、そうですね、工業用の燃料だ、とにかく燃料ですね。燃料として再利用します。この枝葉だって本当はチッパーを持ってきてこなして粉々にしたらすぐ堆肥にもなるし、その堆肥を売ることだってできるし、売らなくてもこの近所の人に配ってもいいし、余すことなく本当は使えるんだけど、まだまだ僕らの木こり力が足りんもんで、余すことなく使えるから里山ってすごく綺麗で使われてた、利用されてたことだから、もう一回僕らが再発見してとかみんなで再発見するべきこと。切りっぱなしでいいっていう人もいるんですけど、いやいやそれはねやっぱもったいないし、その後ね置いといたらここの土地をね何かに使おうって気がね一切なくなるんですよ。だけどこれがどいてやっぱ人間も一緒で真っ白な紙の中ではいろいろと書けるじゃないですか。だから一回全部なくしちゃえば、おせっさんが新たにここ土地の有効利用、有効活用を考えれるので、それをねプレゼントしたいんですよ。プレゼントを提供したい。ですね。前の現場良かったよね、はい、交換、よかったです。お客さんすごい喜んでくれたから、キャンプ場にしようかなっていう人もいたしね。